した。窮地へ陥った男爵は猛然と走り去る。御意。嵐、逃がすな。もちろんだとも。その背をシエルたちは追い、やがて地下室の前に男爵を追い詰めた。あなたが使っていたナイトメアの力について聞かせてもらおうか。追い詰められたはずの男爵だが、その顔には不気味な笑みが浮かんでいた。チェックメイト？違うな。追い詰めたのは私の方だよ。ここらのナイトメアは全て周辺住民が変異したものだ。そして奴らはこの地下室で私が管理している。彼らを解き放てば、地下室の鍵が。これですか？お返ししますよ。なぜお前が鍵を。さて、お屋敷に戻らなければ。奪った鍵をあっさり返すセバスチャン。その不自然さに気づかず、男爵は即座に地下室の扉を開ける。さあお前たち、あいつらを倒せ。しかし開け放たれた部屋の中にあったのは死体の山。どういうことだ。言葉を失う男爵にセバスチャンは淡々と告げる。地下室は私が掃除しておきました。あまりに汚かったもので、ついでに奇妙な人形もあったので処分を。